はい、どうもこんにちは、ライです。今日ですね、大会の動画をちょっと珍しく、後付け実況をしていきたいと思います。こちらは、162戦敗という、チームの合計年齢が162歳以上のチームしか出れない大会に出てきました。ルールは全てガチャサリです。ですね、ネイトルはね、左に行けば大丈夫なんでね、まず左降りてから考えると。で、これあと1個なんでどうかなみたいな感じで、あ、朝落ちてるかなみたいな感じで行ったら、ある大体あるんですね、ここ。で、カモンで呼んで、はい、ここ敵が来るんでね、ちょっと引いて、で、ちょっとここスライドで前に出すぎたので下がってて、ボルトがね、これ半分持ってるんで、リスジョンしようと思ってたんですけど、ちょっとできなかったと。で、左にね、味方全員を生かして、私が右を見るという作戦でおります。ここはね、お相手のちょっと操作ミスでガチャサリが落ちてしまったと。で、右をね、こうやってずっと向けますね。右通路に行って、まだガチアサリできないでしょうかって言ってますね、これ。これやれたと思ったんですけど、やれずにやられたをしてますが、これね、そんなに焦る場面じゃないので、まだ左行っていいですよって言ってます、確かに。はい、こんな感じでね、なんとアサリが入らないんですね。で、これを私飛んで、で、こうナイスダマ飛んできますから、一回引きますね。で、こうまずスペシャルから。で、スライドで入れます。アサリ拾ってすぐジャンプ、おお、すものも入りますね、はい。で、チームのメンバーには左に行かせてます。全員左、右行ったらもう即怒ってます。見てください皆さん、左しかいません、味方が。ここなんですけど、これ右行ってるでしょ、これ右行くとこれやられるんです、この人で、バチクソ怒ってます、通話で。なんで右行ったっつって、ほぼ私もあの右降りたせいで死んでます。これ まず右行ったらダメなんだね。ただし、この時もあの左行っていいって言ってるんですよ。なぜかというと、これね、ボールしかいないんですよ。あの、遊びないんですね、相手。だからこれ、逆に今別に入れてもいいぐらいの、ね、感じておりますね。で、カウンター持ってきたいなーって言ってるんですけど、誰もゴール前行かないんで、怒ってます、結構。ゴール前に行ってもらえませんっつって。で、これ行けて。はい。で、これホップソナーがね、やってくれてます。で、味方は全員左に行ってもらってますね、これ。左ね。これ、あっさり上げて、私は右を見ます。で、味方は左に行ってもらってますね。で、私は右を塗ってますね。味方は全員左に行きます。ネイトラはね、左にいれば大丈夫なので。はい。で、ここね、ボムがうまいこと刺さって。で、これは惜しかったですね。私、7個持ってたんで、入れれたらよかったんですけど。残念ながらね。ただここは、味方が全員前線に飛んで、もう一度左、維持ですね。私は右に行って、アサリを取ってます。あ、いいですね、お上手ですね。味方がね、もう左そこ行け行け行けって言ってますね。もう死んでもいい、死んでもいい。これ今全員死んでますけど、とりあえず私はアサリ作ってここにいます。で、味方がでもビーコンで復帰するんですよ、こうやってピョーンって、ほら飛んできて、これでやられますが、
え、まだ私がここにいますので、ここの維持でいいと。で残り5秒ですから、あのそろそろね、行こうかななんて思いながら、ソナーを使って入れます。左ね。はい、味方3人に左に行かして、私は右をぼんやり見てるだけでね、勝てるというのが、ネギトラサルでございます。はい、では2試合目です。別のチームがね、ネギトロも一戦、大会なんでね、お任せなんですけど、ネギトロがすごいいっぱい来てね、びっくりしました。はい、ここね、まず初動から左行かせてますね。見てください皆さん、なんか逆ですね、ピンクチームですね。そう、ピンクチーム全員左行ってますよね。で私だけが右をこうやって持ってます。このね作戦、左作戦なんですけど、初動必ず1人だけ右にね塗ってください。そうしないとね、4人とも左初動行くとダメなんですよ。バレるんでね、だから、1人だけこの塗る係が必要で、それを大体私がやってますね。まあ、バレても強いんですけど、とにかくね、右に人がいない方が強いので、これをね、これを逃げて。私はガチャセル持ってるので早くゴール前行ってくださいって言ってますね、ここね。で飛んでると、でこれ、粘ってますが、こうやられちゃいますね。そうですね。で敵が、ゴールを入れてるという状況です。でこれも無視でいいので、無視でいいんですけど、ちょっとガチアサリ拾うまでに至らなかったので、ちょっと待ってますね、まだ。で、なかなか味方が、ゴール前に行ってくれないので、一回帰ってます、これ。もう一回ね、行ってもらいましょう。で、味方がゴール前行ったので、私を持っていきますと。でこのまま、左、ちょっとこの手前になりますけどもね、維持しろって言ってますね。遊びがないんですね今なので、ちょっとね、もうこれ以上点数が見込めないので、私が勝ちあさり作りますから、左を維持してくださいと言って、敵のゴールから出さないようにしてるんですね。これちょっと戻してみましょうか、この場面ね。ちょっと見てみましょうか、誰がいいかな。北斎とか見てみましょうか。これ私飛んでます。でこれアサリがもうないでしょ、ないから前に出ろって言ってるんですよ。敵視点ちょっと見てみましょう。ほらまだ寿司がいる。でここでようやくいなくなりました。もういないかいないか大丈夫かって見てる間に、私はもうガチアサリ作ってるんですよ。そして他のメンバーはもうここにいるんですよ。だから前に出れてないんですよね、緑チームは。でこう1キル入って、でまたゴールが入ってると。ちょっと戻してみましょうか。寿司を見てみましょうかね、今度は。でこれ私がゴール前行けって言ったら、この人はゴール前にまず行って行きましたって言ったんで、私がここ飛んできて入れてるわけですね。はい、でウルショも派手に打ってると、素晴らしいですね。でここアサリないので、一回また維持ですね。
もう入りません。ちょっとマップ見てましたが、バリアの時間がもうないですね。でこうまたガチ汗持って私が、いますから、で味方は全員左に行ってもらってまた飛ぶわけですね。敵前でキルはすごい入ってるんですよ。さっきからあの私以外全員知ってるの見えてますか。でここ、まだゴールの時間ですけど、またガチャセリがあるんですね。あ、10秒後にまた入れますよという構えを見せてるわけですね。ここで私はボムを飲む気に入れてます。でその時に味方は前に出てくるわけですね。でここはホップソナーガードがあるんで、ホップソナーガードしてもらって前に出ると、ここワイプアウト取られますが、ここ なんとねビーフに飛んできてるんですね。前に出れるんですよ。ここにいるんですね。で、なんとねここ寿司が来たんですけど、こう私が対面すると、寿司の対面ね私非常に有利ですから、お前に出なくていいんですね。でまずウルシャを打たせます。で、いますよ。いますよ。あの、いないかと思ったけど、いますよでやって、もうここ誰も来ません。うん、で、味方前、アサリ持ってますから、パスします。で、こう入んなくてもいいんでね。はい。とりあえず、アサリを投げたという実績だけ解除して、そしたらね、なんか抜けてるんで、ここ味方と一緒に、防衛、最後しますね。ここ一旦カニタンクは私は無視して、どうかなって見てますが誰も来ないと。お上手だね。味方がお上手だよね。私そんなに何もしてないんでね、味方にとりあえず前へ行ってくださいって言ってただけだったんで、イエーイ。もう一回ちょっと見てみようかな。誰の視点見ようかな。北斎見ようかな。とにかくねネギトロは左行ってまずビーコンを置く。あ、初動レールルートなんですね。あ、お上手です。でこれを、まあ、見てるんで飛んできた、あと1個ないかなっつって6個なんでね。でここお上手でしょ、潜伏から。素晴らしい。さあアサリ探してますが、このあと1個がね、ただここやって素晴らしいね。いいですよ。私は持ってますね。でこうまずビーコンからね、ビーコンが1個もないのかな、だからまず3個置いてもらってレールね、ナイス調整からめくらまし、ウルシュ打たせて、これ当たっちゃうのね、惜しい。でこれ手前に入ってきていられてるシーンですね。ただこれ私あの無視でいいって言ってあるんで、これはビーコンのインクが足りず、これ粘って、うんうん、いいよ。私は生きてますね。でビーコン、今のうちにこのビーコンに飛ぶんですね、みんな。そうすると、左にすぐ入れますと。あ、全員ここにいる。早く城しか言ってないからね、私。
だからみんな焦っているんですよさあここ、あ、惜しい、あー、ナイス、カバーだね。はい、でここもジャンプします。で、ピーコね、ちょっとここ前に出にくい塗りがね。で、ここやって、さあそこ誰かいるのかな。ビーコン置いて前で、あのアサリがないのでリスキルしましょうって言ってます。ここ、あ、これ素晴らしいですね。あの一人も倒せてないですけど、うん、北斎のね、バシャバシャって、あの公式でも言ってるんですけど、目くらましの効果があって、あのバシャバシャしてると思う、なになになにみたいな風になるんですよね。それとね、前に出れないんですよ。それがね、非常にあー、ご上手ですね。カニね、前前前前、そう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 アサリ持ってないときはもう前、リスポーンの前まで行きなさいって言ってあるんでね。でもビーコン行って、これキルにできなかったですけど、相手のガチアスリーがなくなりましたよね、今。それがね、なんですよね。惜しい、あと一発だったね。じゃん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 。さあここワイプアウトなんですけど、なんとビーコンがあるので、ここ爆速復帰からの、1キルが入るということですね。で、まあ、またリスキルに入るということですね前に出れない怖くて前に出れないで、これ惜しいね、相打ちですね。ここは入っても入らなくてもいいと思ったので、結構雑めにね、言ってました。でここなんですけど、この抜けがいるんで、一緒に見ましょうのカモンが私から入って、ここだけ一緒に左に行かずに防衛に入ります。まず1キルからカニを避けます。で、誰もいないのでワンテナチェックだけして終わりですね。結局怖いのよね。こんだけさ、この前に来られたらこの いるかもしれないみたいなのがもう怖すぎて、前に出れないんですよ。だから最後のシーンも遅いのね、すごく相手のチームが。もう怖くて前に出れないから、準備が整ってないのね、最後の攻めの。だからもう、攻めが継続できないっていう状況ですね。全員見ちゃおう。このアサリよく見つけたね。これ死ねろ見えてなかったんかな。まあ183歳の大会ですから、あのチームですから、そういうこともありますね。でここ対面が、追いかけない、素晴らしいですね。あの敵ね、無視でいい、いいと言ってあるんだね。でこれを拾おうとするんですが、1個足りなかったね、惜しいね。183歳はね、ボム見えませんからそれ気にしてもしょうがない。まあ、本人とかがね、気になるのは分かるんだけど、しょうがないことだから見えない。ここはすばらしいね、カバーして。ただここは全員やられちゃうシーンかな
部ここ入れられるんだけど、無視していいと言ってあるので、左に飛んでもらいます。ここも、いわゆる沼ジャンでね、すぐやられちゃってますけど、このね、発力が大事なんですよ。このなんか、何か飛んでくるんだな、この人たちみたいな。それをまず印象づけることが大事なので、ここは対面が、負けてしまう。私が、運よく逃げられたしですね、ここマイポイント取られたらちょっときつかったけど、一回リスジャンしてですね、でその間に味方が強くて、ここ全員入って、飛ぶと。前に行って、即スペシャル。目くらましから、潜伏。前に出て、カバー入れる。これ素晴らしいね。これで、だからこのスベスベまんじゅうがにさんが、クリアリングしてるのね。もう、鬼みたいに飛んでくるから、クリアリングしないとまずいと。だからなかなかこの降りられないのね、ここに。で、これなんとかインクレルつけたいんですけど、左の敵が見えてない。対面して負けますが、どうかな？まず飛んで。塗ってますね。スペシャルソック使ってカバー入れて、で前に行きます。そうですね、ここまで来ないとダメですよ。ボールガチャサイ持ってない人はね。素晴らしい。この1キル2キルでかいよ。潜伏からね刺しました。最後にね、またこの1回見せる、これが大事です。だから降りれないでしょ、このオーダースピナーレプリカさんが。降りれないから一生こっちのターンなんだよね。前に出る、そうそうそう、ここもワイパーと取られちゃうけど、味方がやってくれますと。敵のガチャサリは無視していいと私が言ってあるので、無視してこの前に出る。まだここで粘ってるせいでこの後ろなんだよね、ずっとラインが。基本に忠実な動きをお願いしていて、とりあえずアサリ作る、ガチアサリ作って持つ係なんだね、この人は。でスペシャルは1秒で使う、溜まったら1秒で使う。ちょっと巻き戻してもらえば分かると思うんですけど、この人ねかなりスペシャル使うの早いのね。溜まったらもうマジで1秒で使ってて、かつアサリ持ってない時はリスポーンの前に行く。これがねずっとできてたんじゃないかなと思いますね。大変素晴らしい。最後ね、寿司の試合見て終わりましょう。さあ今回の動画も40分になる可能性出てきたから。9番のラッキーキルですね。飛んで
右に行った敵は深追いしないということですね。で戻ってきたので、対面してここは勝つと。素晴らしいね。これはね、願い届かず惜しかったね。パスはすごく良かったんだけど、でこれ自分で拾って前で粘るんですが惜しいと。あれあれね、2にぶつかっちゃってるね。惜しかったね、ここ。もうちょっと逃げれそうだったんだけど。でも、左でね、このデスしてる間に、相手はね、ここにいるってことなので、ゴールの前に行けないんですよね。から、結果オーライと。でまた私だけになりますが、ここなんとか生き残ってるシーンですね。ゴール前行ってくださいって言ったらこの犬一番にね、行ってくれて、1秒でスペシャルを使います。2人入れて、アシストね。この一発が大事だからね。飛んで、ここね、ここをなぜかまっすぐ行ったら抜けれて私が飛ぶと。ここウリションをしっかりやってウリションを打つと、アサリしっかり投げて塗って、これちょっと上手だね。うん、2つ入れてエンドと。でここに敵3人いるでしょ、だから出れないんだよね前に。ゴール前に行ってくださいって言ってあるので、イカ登りからゴール前に行きます。アニタンキに対して、前に出る。惜しいね。ちなみにさ、この3人、このスシスシコラ北斎の3人さ、ゾンビとか積んでないんだよね。積んでないんだけど、とにかく前に行くのが、ね、強いので行ってもらってます。これは吸盤が誘ったね。すぐ1キル取って、このウルショのさ1キルすごい怖いよね。さあここ抜けて、塗ります。まずね、でこう周囲を引く。前に出れない、敵は前に出れなくて、ここで相打ち、素晴らしいね。こうやっていい場面。ちなみにこのチーム、相手のチームね、我々より年下のチームなので、腕前もわからないけど、年は確実に我々より下なのでね、それをこれだけ圧倒できるっていうのはやっぱり素晴らしいなと思いますね。さあカニね、カニ後ろから打って素晴らしいよ。誰もいない、ここに最後の一人がいたんだね。よく敵は見えてますね。ということで、
この方が、バトルナンバーワン、塗りポイントナンバーワン、注目された時間ナンバーワンで私とグータッチします。イエーイ。はい、リザルトです。まあ、この試合はさっきの試合よりはリザルトはいいよねキルだいぶ前で取ってたっていうのもあるけど、ただやっぱり相手のバレルとかの方がね、しっかりキル取ってるなっていうイメージはありますよね。ぜひ皆さん、特にチーム戦ではね、効果絶大です。ノラでも結構強いと思います。ネギトロ担保のガチアサリ、左しか行かない戦法、ぜひ試してみてください。今回はね、162歳杯という、162歳以上のチームでしか出られない大会の試合でした。結果はね、ベスト8ということで、かなりねいいところまで行ったんじゃないでしょうか。はい、また次のね、動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。またねー。